秀吉様の偉業を汚す愚者どもがこの約束の地で醜く切り刻んでやる。よう石田、面白そうじゃねえか。負けてもらうぜ。大谷殿、武田との一時休戦なんて誠に誠でござろうか。この戦にて武士が存分に働けばの話よ。共に戦う両手がある。故に貴様らなど敵ではない。まずは小手調べを呼ぶ。我も一つ博打とされ込む。春はこやつよ。この戦、我らに義はあるのか。この大勝負任されました。と、いい筋の読みだね、ギョンさん。あんた、なんだってあんなイカ様野郎と。もったいねえよ。待って、兄ちゃんこそもったいねえよ。あんたは海の男になるべき野郎だ。間違いねえよ。空手か。東京とは思えぬあの動き、ご油断召されるな。そうだ、そこ、いっそ私以上の戦果を上げてみせろ。全てを捨てて前進する、秀吉様のように。俺の出番もう終わり。マジで、そうよ。もう次なるは死の霧なぞ見舞おうてやろう。大谷殿、それは使わぬと申されたはず。これも我に注ぐ不幸よ。やるぞ。紅蓮に染まれ、大火炎上。穴が抜けます。毒の元を破壊せねば軍は壊滅ですぞ。さて真田、我との契りに守ってもらおう。大谷殿、承知捕まった。早分け目か。このほころび我が作ろうてやろう。秀吉様の強兵がいともことごとく役上なれば致し方なし。秀吉を見ていると政宗殿を思い出す。なぜだろうか。おめえそれ見た目の話じゃねえだろうな。親方様、申し訳ございませぬ。肉ばっか疲労を与えた。食われちまいな。ここまで。あんた誰かとの間柄で悩んでるって顔してな。鬼とは人相見も心得るか。いや参った。我が本当に求めたのは己、よくも恐怖。三成様、我が軍の被害は甚大。もはや立て直せませぬ。己、秀吉様の尊き軍を、よくも兵は下がれ。奴は私が冥府へと送りつける。貴様、これよりの暴虐私が許可しない。わかる世間に意味はない。兄貴がいるじゃねえかよ。水谷様のご期待だけは何があっても裏切れぬのだ。奇跡なんてのはないさ。現実ってのは非常なもんだ。青病探偵だ。これじゃ俺の船には乗れねえな。それくらいにしといた方が身のためだぞ。あやつ
なんという高みに登り詰めた。貴様、私に詫びろ。秀吉様の兵に詫びろ。秀吉様に死んで詫びろ。お前はゆさ、甘んじて受けるものか。力こそが全てだ。それに何の疑いがある。時よ、さかのぼれ。もう一度木漏れ日のようなあの日々に。おっといけねえ、道草を食っちまった。ふっ、いくら鬼でも食らっちゃいけねえもんだってあるよな。